ありがとう。どうした？自分は引かないって決めたんですよ。断固として戦うって決めたんです。何と？あなただって見つめてる。出会った日から今でもずっと君が好きだと叫びたい。明日を変えてみよう。おい、アホども邪魔だ。騒ぐんじゃねえ。誇りが舞うだろがい。すいません。あとモモ、週末ジジの家泊まるんだからパンツとか用意しとけよ。ちょっとなんでそういうこと言うんだよ。